わっさーレペゼン420からの発信ヤーマン。どうもナスビです。はい、3月30日のナスビガイドでございます。ですね、本日のガイドゲストさんの紹介をまずしましょうかね。はい、八百万の神、八百万の神、山崎さんです。よろしくお願いします。お願いします。なんで八百万の神なんですかね。なんか神降りてきたみたいです。神降りてきたみたいです。はい、ありがとうございます。はい、はい、そして常連のお客さんですね、 Y バトン、早川さんです。あ、嘘でしょ。嘘だよ。何そんなことするんですか、早川さん。エンタメ精神で、エンタメ精神で、ありがとうございます。目地です。あ、お客、誰を相手にしてるんですか。視聴者の方を。すごいですね。ありがとうございます。そして、はい、会長選任、土井さんです。よろしくお願いします。あ、会長が喋らへんのですね。はい、失礼しました。ご立腹なはずです。ご立腹ですね、これは。はい、やってまいりましょうか。ちょっとドキドキしながらのナスビガイドですね。まあ、突然始まるんです、ナスビ TV。 はい、まだやってますよ。今ずっと回しますけど、ちょいと釣りでもしようかなって。はい、3月の30日の琵琶湖ガイド、まあ、今日で僕ね、4日ぐらい連続で今出てるんかな、出てて、まあ、まだまだ寒い琵琶湖なんですよ。だってね、もう僕も早川さんも土井さんも服装変わってないですもんね、真冬から。ずっとフル防寒ですよ、フル防寒やってて、まあ、風が吹いたり、まあ、夕方になったり雨が降ると寒いって琵琶湖で、まあ、まず防寒対策はしっかりしておきましょうっていうわけで、で、これです。釣り、ドドン、ウープス80です。ハイドアップから出てるウープス80に40のオフセットフックをつけたノーシンクアリグで、フッキング率上げるためにゲイブ幅を広く取るためにちょっとワーム切腹チューンしてます、削ってます。これを使ってやってまいりましょう。はい、で、今やってるエリアはどこですか、早川さん。今やってるエリアはどこですか。この浜です。多分聞き取れ、多分声聞こえないです。こっからじゃ。あ、この浜、はい、この浜でやってます。この浜でやって、今日は朝から連発ですね。連発で、まあ、やってるのが、その、なんていうんですかね、イメージ的にスポーニングに入る前のプリスポーンの餌食いバスを狙っております。で、ウィードが結構生えてるので、テキサスリグとか、まあ、ノーシンカーとか、ちょっとふわっとしてスタック感が若干感じるリグがいいでしょうっていうわけで、ナスリグやめました。スタック感が強すぎるんで、オフセットフックと、ノーシンカーとテキサスを使ってやってます。で、なんかこの浜に今魚が結構多いんですよね。プリスポーンの餌食いバスを狙ってるんで、魚探映像で、まあ、結構ベイトが映るエリアをたくさん映るエリアをやっております。さあ、釣れるかな。あの、結構そこ感じますね、ノーシンカーでも。あ、全然、あの、山崎さん、あの、話もらって全然構わないで。はい、すいません。回ってました。あ、ずっと回してるんで。ずっと回してます。失礼しました。はい。で、山崎さんは、あれですね。ね。はい。毎週おかっぱりをされてる方で。はい。今日は、ボート。はい。久々調校。はい。
初ガイドですね。ガイドは初ガイド、はい、え食ってました。マジですか。え絶対嘘でしょ。食ってたっけ。こんなんなえ気づきませんでした。あたり全然気づかなかった、まあ、食ってるらしいです。木の浜の春節エリアの上がったとこやってます。上がったとこに今日朝一気づいたんですけど、まあ、魚がねベイトがピチャピチャしててそれを食ってるバスがいるんですよね。それに向かって投げたら、まあ、今日は連発したという感じです。あで、まあ、ちょっと八百万の神様に戻りますけど、はい、八百万の神山崎さん、はいはい、まあ、普段おかっぱりを毎週されてるというわけで、まあ、ボートが久々、はいはい、最後に釣りした、何年ぶりですか。ボートは10年ぶり以上、はい、10年ぶりぐらい、はい、でもうキャッチされました。1匹今年10匹目おかっぱりで9匹釣って今年琵琶湖で1匹琵琶湖はもう全然頭回ってない。全然でも、まあ、とりあえず釣れました、はい、釣れたらウープスの脳進化です、はい、で早川さんスタッカー 3.5 インチのライトテキサスで仙人土井さんはバイトのみという、まあ、比較的ちょっと今日はバイト多いですね、はい、釣れるかな。あそう僕も今日1匹釣ったんだ忘れてた。でなんか30センチのバスとかも釣れて今まで食ったら最低でも40アップだったんですけど、まあオスっぽい30センチのバスとメスっぽい50アップとか、まあ、40個クラスが釣れ出してなんかオスとメスがはっきりしてるなっていう感じは受けましたね、うん、で結構最近ショートバイトが多いので針剥き出してやってます。これはまあずっと前から言ってることなんですけど、まあ、ほとんどナスビガイドは針剥き出してやって、食ったら即合わせ全く送らずに即合わせでやってます。最近バスが結構すぐ吐く傾向が多いと思うんで、すぐフッキングした方が実際にフッキング成功率が高まるというのが科学的にナスビ的に証明されてるんですよ。魚探で魚が映るエリア、そして春節の上がったとこでカナダモの新芽が生えてるとこで脳進化とかテキサスとかをまあふわふわさせて、え、どうし、食いました？ちょっと怪しかったです。怪しかったです。まあバイトめっちゃあるってことですね。うん。なんかうさくさい。いや全然、ガチでバイトあったんですよね。ガチでちょっとなんかもそって。なんか変わった感が。あ、本当ですか。はい、寒い。めちゃくちゃ寒い。冬に戻りました。冬に戻りましたよね。まあ冬のが多分寒かったんやと思いますけど、にしても寒いですわ。だってもう明後日が4月ですよ。本当に防寒対策だけしっかりしとかな。まあ、ウープスはあれですね、脳進化トゥイッチです。ボトムでトントン、そんな感じのナスビ TV でした。チャンネル登録よろしくお願いします。全員チャンネル登録してくれてますね。はい、します。で早川さんと土井さんは多分5個ずつぐらい Google アカウント取得してやってくれてますよね。はい、ちょっと悲しくなってきた。山崎さんしか笑ってくれないですもん。はい、ありがとうございました。ナスビ TV でした。もう切る、はい、もう動画回った頃に連れてるっていう。早川さんバラしちゃあかんすから、ちゃんと。あ、ウープスで、ウープス早川さん、ウープスで、あ、それかスタッカーワイドですか、これ。スタッカーワイド4インチ、スタッカーワイド4インチで釣れましたね。めちゃくちゃちっちゃい当たりを。当たり、いやいや、これすごいわ逆に。
集めましたね、早川さん。最高。え、これガチでこれ何なんですか？スタッカーの 3.5 のテキサス。テキサス。まあ、お箱ですね。ビードレイクシャット。早川さん、おめでとうございます。ありがとうございます。すげえ、連発や。あ、ちょ、バレ、ちょ、お、言います、言います。山崎さん、こっちこっちこっち。こっちこっちこっち。おっしゃ、しゃ、椅子、丸、丸のミッション。おっしゃい、来たー、でかいわ、これです。なんか、あっさりと、あっさりと来た。ありがとうございます。これ、山崎さん、マジありがとうございます。でけえわ、ラスビガイド。ラスビガイドです。ウープス、ウープス、脳進化で、え、放置してたら食いました。いや、動かしてはいましたね。ナイスフィッシュス、アザー、最高。